こんにちは、ミニコです。1年以上ぶりに飛行機に乗って旅立ちます。ちなみにピーチは初登場です。着いたのは新千歳空港です。迷いながらもなんとか目的地の松は一元さんでエビそばを食べます。私が選んだのはエビ塩そのまま太麺です。エビの風味を感じられる店一押しの一杯、エビの甘みが際立ちます。新千歳から南千歳経由、特急大津台に乗ります。この近くで鹿の親子を見かけたんですけれども、土佐のことで撮影することができませんでした。トマムでは星野リゾートのスタッフさんと送迎バスが待っていて、5分ほどでホテルに到着しました。お部屋の様子やホテルの詳しい様子はまた別の動画にあげますので、よかったらチャンネル登録しておいてくださいね。アウトドアセンターに行き、カートをレンタルしました。1時間3000円で5名まで乗れます。もちろん私はぼっちなので1人で3000円分、ちょっと高いなと思ったんですけれども、これもやりたいことの一つだったので頑張って乗ってみました。写真を撮ったりするなど、カートを降りたい時は道が狭いので芝生に乗り上げてくださいということでした。そしてこの牛柄のカラーコーンがすごい可愛くて、思わず写真を撮ってみました。そして標識がすごい可愛くて、とりあえずここでカートを降りてみました。カートも星柄ですごく可愛いです。宿泊しているタワーも見えます。後ろからカップルさんが乗ってるカートが登場しました。私は一人でカートで遊んでるので、ちょっとだけ人の目も気になりますが、すごい楽しかったです。このミルクスタンドは4時までの営業ということで間に合わなくて残念でした。こちらの建物はグリーンキッチンさんというレストランになります。予約が優先のようで、この日は予約で埋まってるようでした。ホテルの方へ戻ることにします。一度部屋に戻ろうかとも思ったのですが、ホタルストリートというこちらの通りを歩いていたら、お腹もだいぶ空いてきたので夜ご飯のお店を探すことにしました。ホテル内は予約制のお店がほとんどなのですが、今から行くホタルストリートエリアのお店は予約不可になっているので、早めに行く方が私のようなぼっちには特に安心できます。そしてスキー場からスキーブーツを履いたまま利用できるエリアなので、冬も楽しそうですね。こちらは2日目3日目の早朝に行こうと思っている山頂の雲海テラスですね。見れるといいんですけど、どうなることやら。
いろいろなお店を見つつも、お目当てのお店はだいたい決まっています。イタリア料理のアルテッタさんにやってきました。本当は5500円のコースがとてもお得にいろいろ食べられて良さそうだったんですけれども、すごく量が多いという方なので、あまりお腹に空き容量がなかったため、単品でオーダーすることにしました。このプリンセスという鉄板で焼いてみたかったので、自分で焼くタイプのメニューを選びました。お肉が道産牛フィレ肉の卓上ステーキ 150g、 こちらですね、こちらをオーダーしました。それからラクレットのオーダーがよく入っていたようなので、温野菜のラクレットを注文しました。このラクレットがすっごく美味しくて、さすが北海道のチーズは違うなと思いました。それから余談なんですが、ここのお兄さんがお笑いの麒麟の川島さんに声がすごい似てて、めっちゃ声が渋かったです。顔は全然覚えてないんですけれども、お腹いっぱいになりました。ごちそうさまでした。この後売店で可愛いアイスを発見したので、お部屋で食べるために一つ買ってみました。初日はこんな感じで過ぎていきました。今日もご視聴いただきありがとうございました。しばらく北海道シリーズが続くかと思いますが、よかったらお付き合いください。チャンネル登録、高評価、そしてコメントもお待ちしております。よろしくお願いします。